テイクバックについてです。テイクバックで大事なことは、まずはこの体の面を向きをなるべく変えた形で腰の位置までクラブを持ってくるようなイメージです。その時にクラブがこの今足のラインに棒があるのですが、このラインをなるべく越えないところで保ってあげるっていうことが大事です。でそうすると大体みんなこうやってあげてる方が多いので、すごく外に上げてるような感覚になるようです。ですが大体この辺の足のスタンスのラインぐらいに腰の位置に来た時に上がるのが正しいです。でその時にフェイスの向きはこうクラブをまっすぐ構えている状態だとしたら、背骨、自分が前傾してますので前傾と同じ角度になるのが正しいまっすぐな軌道になります。ですから腰の位置に来てこの体の向きと同じような面の向きになっているようにしてあげるということがまずテイクバックで大事になります。で注意したいのは、外に上げるような意識でいくと、こういきなり外にこう手を体から離して上げてしまう人が多いので、あくまでこのぐらいの、まあ、30センチ40センチの区間は地面と平行に低くまっすぐ動いているような体は、まあ流れたりはしてはいけないのですが、体の頭の位置とかをそんなに動かさずに低く動かしてきて、でそしてこの位置にこう来る、こういうイメージを大切にして、しっかりこの腰の位置まで上げられるようにすることが大切です。ですからこのぐらいの腰のアプローチっていうのは結構動きとしては大切になってくるので、やった方がいいっていうのはそういうところにもあります。ですから、まあ、腰の位置に来たらこのようにフェイスの向きが背骨と平行で、なるべく体の向きでこう上げてあげる。手でこのように上げるとフェイスがこう開いてしまって、スライスの原因だったりとかトップの原因になってしまいますので、アドレスの角度を、手首や腕の形を保ったままこの腰の位置に上げてあげるということがまず第一段階として大切になりますので、注意してやってみてください。いつも動画見ていただきありがとうございます。チャンネル登録、評価お願いします。ゴルフでわからないことは下のコメント欄に書いていただけると、動画でアップしたいと思いますので、よろしくお願いいたします。